箇所目はこのシャフトのところにでもうこれだけでも全然もうこれで全然軽さが変わっちゃいます。でさらにあとはベアリングのところを変えてあげる、オイルをさしてあげるだけで変わるので、よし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 、回してでここにベアリングが入ってるので、ベアリングのも敵が変わるんです。この1匹だけで。これもこまめに本当は3、4兆法とか、まあめんどくさい人にもやる兆法ぐらいで、またちょんってやっとくとその滑らかなするよみたいなのがこだわってる人たちがね。でこだわらない人は半年に1回ぐらい気が向いた時になんかそういえば取れてないなみたいな感じでやるだけでも全然変わるし。全然回転が変わるんですよ。ノイズも減るし、気管も軽くなるし、静かになるし。ちょっと待って。すっごい少量で食べます。おーって感じ。おーって感じですね。静かで滑らかになる。ちょうど今だから何倍もまあこれなんか色によって粘度が違くて、今させていただいたのも柔らかいです。あと普通に行くとかなり使いやすい。結構好みがあって、こうしっとりねっとりしたような巻き心地がいいよっていう人が逆にもう軽ければ軽くて抵抗がないっていう人がいる。ノーマル今刺したのは僕はソフトを刺した軽く巻けるのに静かになるんで、僕はベートで最初ソフトを使ってて、スプリングの軽巻きが好きなんで、そのままソフトを皆さん結構びっくりする。最近ね、オイルで。あと、金属面をコーティングするんで、内規性上がるんですよ。オイルが切れた時でも、終わりです。カーボンナノチューブ、カーボンナノものらしいんです。らしいんです。で、溶けてるのが、さっき1滴ピュッと1滴垂らしたじゃないですか。1滴の中にちっちゃいうまい棒みたいなやつが740億らしい。740億って言ったら1滴にだからもうほとんどそのレベルが